Facebook 上看到说，通常他并不会去担心台風，但只有这一次就很担心这样。やっぱりそうだよね。Hi guys, Good and Talk。你现在来到的是啤酒食堂，我是老板731。今天来的来宾是呢，每次都会来的マハ老師。はい、ようこそビール食堂へ。店長の731と本日のゲストは毎度おなじみのマハです。啤酒食堂是台日首创中文和日文交错的14拉塞食堂。定期来点台日笑話和音樂即興創作。はい、ビール食堂は中国語と日本語が飛び交う一つの食堂です。たわいのないお話から時事問題、特別ゲストによる即興ソングなど、毎回一つのテーマについてお話をしながら日台の文化を皆さんに共有しています。一人一留言，让我们买个更好的麦克风吧。我们决心呢，要在大家有耳没眼、上学、上班、做事、开车的时光，不用动脑就可以記住我们的笑話哦。はい、皆さんがコメントをくれるたびに私たちのマイクの質が良くなります。通学中や通勤中、車を運転しながらなど、手や目は使えないけど耳は暇してるよっていう時にぜひリラックスして聞いていただけると幸いです。没有错啊，基本上呢，就是大家都很忙碌。而且呢，就是大家有可能是在开车啊，有可能是在煮饭的时候在听我们的podcast， 所以呢，特别感谢帮我们留言的人。如果你也喜欢呢，就请花一点点的时间帮我们做留言评分。はい、きっと皆様車を運転しながらだったり料理をしながらなど貴重な時間を割いてお聞きいただいているかと思います。お忙しい中コメントをしていただいた方にも大変感謝しております。これからもご意見ご感想があればぜひコメントや評価をいただければ幸いです。好，太好了，很好。现在呢，啤酒食堂的下载数呢已经突破了3000大关啊！食堂越来越热闹了。希望可以 match 台湾人和日本人，然後一起來辦活動。はい、現在ダウンロード数がですね、合計3000を超えまして、ビール食堂が少しずつ盛り上がってきております。いつの日か日本人と台湾人の交流イベントを開催できればいいなと思っております。好好好，这样子其实也不错，你知道吗？办一个活动让大家聚在一起，就是也可以认识新朋友啊，然后也可以聊天啊，也可以交换语言交換啊，了解不同的文化，也不错哈。そうね。どうですか？いいですね。日台交流会を開けば、新しい友達ができたりとかね、いろいろおしゃべりしたり、日本語とか中国語も学べるし、いいですね。そう楽しみですね。而且我们最近那个アメリカ人がそう私たちのポッドキャストを最近聞いてくださってるということですよね。そうそうそう。なんか中国語、日本語を両方とも勉強しているらしいです。すごいですよね。アメリカ人がですよね。アメリカで。めっちゃすごい。太好了，这样子的话，我们就只有亚洲人。到时候假如我们办一个活动的话，连那个胖嘟嘟的美国人也会来。Wow, it's great. Nice to meet you. Hello. Hello. 哎呦，马哈老师已经开始准备要秀英文了。我的英文不好。好，那我们进入今天的主题。在进入主题之前呢，我们惯例要讲一个笑话，对不对？很小的笑话，とても很短的笑话。我准备一个很短的笑话。妈妈也有准备，是不是？太棒了！好，那我们来剪刀石头布，赢的人先讲。好 ，OK。日文是じゃんけんぽん哦。日文怎么突然我忘记怎么讲？最初はグー。チョキパー。そう最初はグー。で、じゃんけんぽん。OK， 大家都很想要抢着讲啊！你看起来已经准备好，我也蓄势待发了。所以说呢，我们采权，赢的人可以先讲日语，我讲中文。OK， 所以你就是最初はグーじゃんけんぽん，然後你就出你的拳嘛，对不对？然后换我就是剪刀石头布，然后我就出一个。所以说最初はグー4个句话。じゃんけんぽん总共7句话嘛，那中文的话是
剪刀石头布，然后所以我是5句话，所以我要讲慢一点。OK，我讲慢一点，然后你讲快一点。OK，这样准备好了没？好，准备好了。好，我喊1、2、3就开始讲了。好，1、2、3，剪刀石头布。你太慢了，太慢了。你已经讲完了，你已经讲完了吗？最初はグー。最初はグー。そうか。最初はグー。じゃんけんまでか。そう。OK。まだ終わってないじゃないでしょ。对。まだ終わって。不好意思。OK，我理解了。所以你要讲快一点，我讲慢一点。好 ，OK。我1、2、3后开始哦。好，1、2、3，剪刀石头剪刀。OK。你出布嘛？怕啊。怕。这样那我出剪刀啊。我输了。对。好，我先哦。好。这个是一个像是笑话的 quiz 哈。好 quiz 好。就有一天呢，一个那个很帅气的猎人去森林里面，他看到是大猩猩。好，他就拿出了第1支箭，他只有带2支箭而已，他就射出去，咻，那箭呢飞很远，然后就准备要射到大猩猩，大猩猩就用右手把它抓起来，咻，就抓到了那个箭，然后就露出了微笑。大猩猩，猎人就很不爽，可恶，还要再射出另外1支箭，然后呢，然后又朝着那个大猩猩嘛，大猩猩说，左手又抓了1支箭，哈哈哈，很开心。但是呢，突然，大猩猩就倒地死掉了。想请问一下，你知道为什么吗？大猩猩死掉了吗？大猩猩死掉了，为什么呢？死掉了。なんでだろう。星が。ちゃんと捕まえたの？ちゃんと。捕まえた？ちゃんと。大猩猩は動物ですよ。星じゃなくて。ゴリラ。我以为那个对天空的星星。でもなんで？狩人がなんで？死んだってこと？答えは話しますね。有ヒント吗？通常大猩猩开心的时候会做什么事情？喜びすぎて力が入って首をなんで首と関係あるの？これが怖い話じゃないですか。是鬼故事。それは大猩猩很开心的时候会做什么事情？こうウホウホ。对，所以呢，所以他就拿着。わかった。叩きすぎて心臓が違う。但是有点像了，破掉了，有点像，就是他拿着心脏破掉了，心脏破掉。好，我要解答好不好？我觉得你已经很接近了。じゃあ言いますね。はい。Give up。因为大猩猩很开心的时候他都会撞拿那个双手去撞那个他的胸部嘛。他的右手拿着弓箭，左手也拿着弓箭，所以他打来打去的时候就刺进去。他打一打就刺进去了，刺到心脏，所以就死掉了。やっぱりあれだ、心臓破掉了。違う。一緒だけど、手入れじゃなくて、もし弓箭がいないと、このストーリーが立たない。確かに。手で叩いて。そうね。意味関係がない。そう。だから弓箭が必要。なるほどね。那就来，换你的那个了笑话。我准备的笑话不是 quiz。好，来，让我来笑一下。太短了，めっちゃ短いです。很好。而且那个跟今天的主题有关系的。
今日のテーマにちょっと関係がある。エロい話と関係ない。タイとは没有関係ないわ。ないないない。全く関係ない。ワンチューメガシ。受験生は言いました。台風はいいよな。進路が決まってて。進路は将来の。对对对对，将来的进度。そうそうそう。進路。うん。これ本当に这个是jokeかな？进路是它的进路不是就是指的是它的路径吗？どこに行くかもう決まっている。そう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 その進路だよね。そうそうそう。そうそうもう決まってるからいいなって。啊。那个我在推特里面有的啊，所以对我不知道这个是不是笑话，真的笑话。反正是往之后要走的道路，它已经决定啊！我看到。我看到。多分日本ではね、日本よく台風のルーツどこに行くかを伝えたいときに進路をという言葉を使っている。そう。受験生にも使っているということですか？没错。所以かけてる。そう。だから台風の進路と受験生の進路をかけてる。なるほど。やっぱり。だから多分日本笑话ね。对，这是日本人才会。对。そう。反正就是日本在形容讲台风的路径的时候，他也会讲进路，那个进来往前的进，然后路上的路啦，然后再讲那个受验生，这样就是受验生考生将来他们要去哪里，就是他参加去不管考到大学还是进入社会他们的未来的路线都使用同一个字。哎呀，好，勉強になりました。よかった。二重意味が入っている。そういうの好きだからね、日本人は。好。你真的很会挑呢，果真跟今天的题目有相关，叫做时事题，也就是日本最近遭受了一个很强大的台风，对不对？そうです。日本に大きな台風が来ました。はい。台風の名前なんだっけ？台風の名前は覚えてない。ちょっと待って、台風の名前。ゴリラ。ゴリラなの？海神ウミガメじゃない？なんかね、日本では台風何号とかっていう、シハオとかっていう言い方するから、全然その名前で呼ぶことがないの、ニュースで。なるほど。そう。だから、あんまり聞き慣れない。そう。だから、今回は日本だと台風10号。无意间就用出了我们第一个想要讲的东西。我们的主题这次是台风嘛？台湾和日本在面对台风的时候有哪一些的差异？然后很有趣的或者很吸引人的差异。好那这就是其中一个很有趣的地方。日本竟然没有用名字，那台湾最爱用名字。台風に名前をつける。对。但是呢，很有趣的、更好笑的事情，台湾虽然呢很爱帮人家取名字但是呢，其实台湾呢并没有取名字的权利。台湾呢，对，台湾基本上呢是跟着别人。日本有一个日本东京区域专责气象中心叫做 RSMC 这个单位呢，然后呢他们会附近的国家轮流取名字，然后他就统合发布这样子。但是台湾并没有在为台风取名字的国家之列。そう。对，就反正就是台湾没有权利取。そうね、台湾は今名前をつける権利がないっていうことで。そう。なんかアジアの14カ国が今その台風の名前をつける権利があって、そう順番に決めてるけど台湾はまだないって。そう。台風多いのにね。
台湾呢，为什么没有办法参与取名字的原因，是因为台湾没有参与世界气象组织。世界気象機関。そう。WMO。然后有趣的事情是，并不是所有参加世界气象组织的人都可以取名字，而是你会有遇到台风的国家才会取名字，像是整个环太平洋啊、美国啊、中国啊、东南亚、南亚啊，这些有台风的国家才能够取名字的权利。这个很有趣的是，他在取名字的时候，通常会用那种植物啊、神话啊、人名啊、星象啊。そうね、植物とか動物とか人の名前とかもそうつけてる。そう。像台湾就常常出现什么梅基啊、杜苏芮啊。なるほど。なんか日本はあれだよね、星座、星座から全部名前を取ってて。なので、なんか子犬とか、ヤギとか、ウサギ、コンパス、トカゲとかっていう、なんか星座の名前、全部星座の名前だけど、私これ初めて聞きました。でもさっき言ったのは、日本不是只用数字而已吗？星座は調べたら出てきて、よく使われてないということ？そう。なんか台風でこの名前を使ってるところを聞いたことがなくて、ニュースで。なので初めて知りました、この事実を。そう。所以其实台湾和日本都是一个常常受到台风的影响的一个地方哦。然后这一次刚刚好九州啊、九州、僕の第二ふるさとが結構被害を受けた。そう。九州。我朋友就讲了一句话 ，Facebook 上看到说，通常他并不会去担心台风，但只有这一次就很担心这样。やっぱりそうだよね。多分今までそんなに台風に関してそこまで心配してなかった人も、最近の台風はちょっと大きすぎて、みんなちょっと準備構えてるというか、怖い。とても心配してる。そう。好，就讲到台风啊，我这边最喜欢分享的就是台风过来，其实就接下来就是台风假。对台湾人而言，台湾は台風假があるよね。台風休みが。对。そう。然后呢，每一次的暑假，每一次的夏天呢，基本上大家都会期待，就是那个台风假的发生。然后一年平均大概会有2天到3天的台风假。長くない？真的是。我跟你讲，台风假绝对不是跟一般的那种祝日都全然比べられない。那个台风假是那种surprise。surprise。じゃあ週じゃ増える、休みが増えるだけじゃなくて、その心準備がない。確かにここに行かないと。確かに急にそうね、休みになるサプライズ。そうsurprise。そうね。那个是无法跟那个普通的放假是无法比拟的，因为台风来的话是慢慢它会靠近，然后呢大家就会说有可能台风假有可能放，有可能不放，可能放可能不放。然后呢就是晚上的时候，通常台湾的话是会在就是每一个时间点会公布。假若呢，他是从南部上来好了，那他就会可能就是说好台中以南都放假。然后呢，但是然后这时候北部的人就很伤心。北の方は結構悲しくて確かになんでここに来てない。そうね、南だけかみたいな。そう。でももしその台風が就它在移动，它往北移动的话。然后呢，北边就会可能就是说好，台中晚上7点的时候，夜7時になると、じゃあ台中にも休みになります。8時になったら、明日桃園にも桃園休み。どんどん上がって。そう。
だから9時に夜9時になったら台北にも心がなんかアップダウンアップダウンアップダウン。やっぱりプラスというか、嬉しいんだね、やっぱり。特にそうね、台湾は休みになるから。那个期待感是非常不一样，就是你会分成两种期待感，一种是譬如说小时候是以前是学生嘛，你会先是放学前的时候就说明天有可能放假哦，大家就会很期待说明天我会不会看到你，じゃあ明後日で会おうね、明後日とか那什么几点你まだ完全没有决定，那时候都还没有任何决定说要不要放假，所以你会分成两阶段嘛。第一阶段是前面就是不知道要不要放，有点紧张，有点兴奋，有点那个害羞，有点害怕，然后7点之后呢，你就一直看那个 Television News。なるほど。你让てる。見て。休みになるかならないか。对对。来るか来ないか。所以这2段階ね。なるほどね。確かに、台湾みたいにそうやってちゃんと決められてたら、政府がこうね、学校と仕事もそうだよね。そうだよね。だから同時に発表する。そう、時間とかも決まってたら、なんかこうみんなが一体になって、来るかな来ないかなみたいなっていうのがありそう。对，所以说那个台风假其实是很多人都期待，但是呢，我们有一个台风专家叫做彭启明，那他有去做一个调查，就是台湾呢，只要呢每放一次台风假，这个的报道是2005年的，每放一次台风假呢，就会损失200亿台币。800億円ぐらいですね。損害が。なるほどね。すっごい額だね。原因是因为台湾的话，2005年的时候，平均每日出口金额是3亿美元。那一日没有出口或一日的出口减少的话，这样子就会减少就是新台币90亿嘛。就是3亿美元的，就是新台币90亿，那还包含同时呢，股票的交易也会株式もなくて税がなくなっている。税がそう。なるほどね。所以包含了経済出进口还有税还有就是900万的就业人口。仕事の成果出さずに、そうだね。みんな休むから。そう900万对。900万の仕事をしている人に対してはね。そう。だから他的，但是其实你看不，当然了，你可以想象那个损失，但是对于心情上的一个是实质上的损失，一个是心情上的损失，很难做一个取舍，你懂吗？就假如没有台風假的話、就是ごく落ち込んでて、次の日にも多分効率がないんじゃないですかと考えてる。なるほど。だからね、これがやっぱり難しいね。いいかどうか。経済的にはかなり大きな損害だから、そうだね、喜べないね。そう考えると。そう、这个是放台风假呢，它会产生的好处和坏处嘛。但是呢，台风假本身呢，自己准不准也是一件很有趣的事情哦。就是台风根据他的研究假如我们刚刚讲了，我们每一年呢，假如有20个台风来，好，20个台风来，那我只是举例，那10个台风呢，会产生蛮大的影响。那这里面呢，好就5个，6个政府就会说要放假。那实际上呢，就放了6天里面，其实呢有不到3天的几率是放对的。確かに台風自体のその損害はないのに、その財布休みになることで経済の損害の方が大きくなっちゃうということで。そう。只要台风假的时候呢，百货公司和电影院都会变很多人。やっぱそうなんだ。百貨店とか映画館
对啊，那日本呢？日本もそうそうそう、なんかね、ここ最近は結構大きな台風のイメージがあるけど、結構2、3年前までは、私もその神戸に昔いたんですけど、神戸って台風そんなになくて、で、だから台湾と同じように、学校とかも台風が来ると休みになることがあるから、その台風が来ると私は嬉しかったです。ちっちゃい頃とかは、そうそう、結構みんな休みを期待、多分台湾と同じかな。そうそう。所以学生可以放，但是上班族不能放。で、働いてる人も、まあ、会社によるけど、結構日本は、まあ、2、3年前ぐらいまでは、台風が来ても働くのが普通というか、会社も休みにしないところが多くて。じゃあ子供はどこに行くの？預けないといけない。うん。でも、なんか日本もそう、最近ここ2年、2、3年ぐらいで結構その大きな台風が来て、結構意識が変わり始めてて、みんなの意識が。そうそう。そうね、なんか最近はその、もう会社も、その、休む、大きな台風が来るときはもう最初から休みって決める会社も増えてきた。前よりはね。あとなんか交通機関が、そう、結構前まではずっと台風が来ても走ってたけど、最近は結構今回も2日前とかにもう何日から JR がストップしますとか、そうなんかニュースで発表したりして、結構最近早くなってるなっていうのは感じます。対応が早いな。我确实有看到报道是说，虽然日本没有台风假，但是日本天气对交通系统的影响这件事情，对规则做得很明确。就譬如说，新干线啊，或者是各级道路啊，当降水量或者是积雪或冻结，或者是各种风速啊，有任何的变化的时候，那不同的交通系统就有不同的应对方式。就譬如说，风多大的时候，就要这个交通系统就要这个火车好就要减速，或者是停止，或者是封路等。每一个明确的明確な的なルールがあるみたいです。これが評判みたいですね。ほんと、その風の強さとかだよね。その風の強さとか雨の強さがここまでいったら交通がストップするよっていう。それは台湾はないの？台湾あると思いますけど、ただすごく細かく書く。そうか、日本はさすが日本だね。そこはちゃんとしてる。でも働いてる人も多いけどね。然后我小时候的时候，其实台风来的时候还蛮常停電的。停電的日文怎么讲？停電。結構いいやんだはず。僕は結構好きだよ。確かにちょっとわかるかも。なんかちっちゃい時ね、特に。そうね。ちょっと新鮮、なんか興奮する感じ。そう。ちょっとみんなで一緒に座って、ろうそく？暗い。ろうそく？ろうそくで。ランプとかね。そう。僕はろうそくの方が好き。我很喜欢那个蜡烛，然后大家就点蜡烛，然后呢就围成一圈，中间就有蜡烛嘛，可以聊天啊，然后可以玩桥牌啊。なんかキャンプみたい。そう。なんかキャンプの夜みたいな。そう。しかも停電になったら多分明日学校に行く必要はほとんどないと思う。絶対ないね。結構大きな被害だから。そう。確かに。ちょっと興奮する感じだよね。まあそうね。子供の時とか特に想到台风来，没有想这么多，整体的国家的经济啊，或对农人的影响啊，都不会想太多，就想到眼前啊，明天不用上班，明天不用上学就最棒。そうね。明日学校がないの一番。然后，我想特别想要问一下，就是在台风来的时候啊，因为日本人呢很不喜欢用折叠伞，对不对？日本人也很不喜欢折叠伞。哇，
日本語で何でしょう。あ、折りたたみ傘だ。ドゥルディエさん。うん。完全一样折りたたみ傘は一緒か。そう。そうそうそう。そう、一緒一緒。漢字一緒。日本人はあまり好きじゃないですよ。折りたたみ傘。普段はよく持つけど、台風の時は飛ばされる。壊れやすいから持たないかな。普段にも使うの？私は折りたたみ傘の方が好きだけど、なんか忘れる？普通の傘だと絶対 100% 忘れるから。そう。でも、人によるかな。どうだろう。なんか台湾は結構折りたたみ傘持ってるイメージ。そうそうそう。台湾は 90% は折りたたみ傘だと思う。やっぱり、なんか夜市とかでよく売ってるよね。そう、日本だったら多分 50% いかないよね。みんなは。半分かも。なんでですよね。なんで皆さん普通の傘を持っているの？大きいなのに。確かに。なんでだろう。私も結構半分半分かな。普通の傘使う時もあるから。なんでそこに傘があるから。なんでだろう。あれ昔の人の名残とか、日本の昔の人ってこういう普通の大きな傘を持ってる。わかるわかる。わかる？なんか、そうそう。舞妓さん。そうね。ずっと傘を刺さっているんじゃないですか。そう。大きいこういう傘。舞妓さん？舞妓さん。那为什么家教说日本語で何でしょう？ビーチサンダル。なんで日本人はあまり入ってないの？雨が降っても。なんか感覚的にはちょっと危ないっていうのと、容易なんか滑りやすい。太滑的感觉啊。下雨天。あとは、見た目あんまり、なんだろう、見た目が結構ラフすぎる。そうだから。那雨很大的时候怎么办？あれ、雨用の、ちょっと待って、ど忘れした。レインブーツ。レインブーツって雨用の、雨靴。長靴？雨靴。雨靴。そう。やっぱりね、携帯の実力の差ですね。台湾人だったら台湾人只能穿夹脚拖，日本人说好，那我就来穿雨天的靴子好了。楽だよね、サンダルの方が。台湾人よくサンダル履くじゃないですか。で、なんか一つちょっと面白いなって思ったのが、日本だとバイクでサンダル履いてバイクに乗ると罰金取られるんですよ。你说日本人穿夹脚拖骑摩托车会被罚钱哦？そう、罰金取られる。なんで？危ないからだと思うけど。危ないから。どこ危ない？なんかとっさのブレーキとかがサンダルだと確実にできないっていうので。なるほど。そうか。そう。不思議。ね、だから台湾人の人がびっくりしてた。そうだ、台湾人みんな捕まるじゃないって。そうね。那日本还有没有什么在台風天会做的事情？去年千葉県に大きな台風が来たんですけど、支援。そう。で、その時に私初めて台風に対して怖いっていう感情を持ちました。そう。なんで？川の氾濫、が各地であって、で私の家の、近くにも川があって、で、警戒レベル3とか、警戒レベル4とかっていうのが、こう、携帯でお知らせが来るんだけど、それがもうどんどん上がってくるのね。对，我懂你那种感觉，好像是一直准备告诉你要逃难的感觉。そうだから。避難してください。避難する。そう。あと1メートルを避難してくださいとか。なんか私の家はその
ハザードマップっていう、災害の地域がこう、細かく調べられるマップがあって、その地図、それを見ると私の家は、2階なんだけど、レベル5になると危ないっていうので、だから本当に避難する準備をしました、その日は。だから何かあったら3階に逃げるみたいな。そうそう。3階までに。そう。初めてなんか避難する準備をした、ちゃんと。这东西没有体验过，确实没有那种深刻的感觉。就是尤其像那种，剩下100公尺，剩下50公尺，剩下10公尺，洪水就要来了。やばい、ヘメシェ、そう。逃げなきゃみたいな。很特別的經驗。しかもその日たまたま我老公是先夜上班。そう。だから私の旦那がその時たまたま千葉に出勤をしてたから、でしかも行かないといけないってなって、会社に。だから帰ってこれなかった。行ったけど、そう。だから会社に泊まった、その日は。だから私一人で家でそう余計怖かった。そう。マハ絶対、なんで一人なの？ご迷惑泣いてなかった。好吧，我相信。我的旁边有一只狗，犬がいたから。好吧，我相信你没有哭。就是一直擤鼻涕而已。泣いてない。有可能是因为台风来特别会去看气象报道嘛。那我对台风的最后一个重要的印象就是在台湾啊，就是只要是气象报道的，因为台风天的时候你特别会去看气象报道，但是然后你看气象报道的时候，你就会特别就是被一个东西吸引，就是气象女主播。そうね。就是唯一ではないですけど、結構印象に残った結構印象に残ったやつね。毎回台風が来ると天気予報をちゃんと見ているんじゃないですか。見てるたびに、このお姉さんが可愛いなと。それは天気予報を見てるんじゃなくて、お姉さんを見てるってことでね。台湾的气象女主播确实都是很精心挑选过。对，日本呢，日本也是很漂亮，很可愛哦。好可愛，很漂亮。日本也是都会挑過。そうね、日本も。有一個日本のアナウンサー結構綺麗ですね。みんなそうだね、みんな綺麗。可愛い。一人は特にすごく綺麗。誰？中ななみ？ななみ？瞳じゃなくて、違うか。田中みな実。田中みな実。そう、みんな。めっちゃ可愛い。そう、今めっちゃ人気です。なんか女性からも人気で。そうなの？今でも。なんか昔はぶりっ子ってわかる？ぶりっ子ってなんだろう？なんか可愛い子ぶりっ子。我看了，就是有点像是公主病。公主病。そう。ですよね。そう。で、男性からは人気があったけど、女性からは嫌われてて、昔ね。そう。でも今はめっちゃ人気がある。女性からも。いや、なんか彼女の美意識がすごくて、美に対する意識がすごく参考になるっていうので、化粧品とか、彼女が使ってる化粧品とかめっちゃ売れてて。美に対しての意識は何ですか？なんだろう。对美意識。美意識呀。美意識。美的意思。一緒？美的意思。さっきはAC の B だと思ってた。めっちゃ可愛い。本当に私もインスタフォローしてる。そう、インスタ、すごいね。私は使ってないけど、これからフォローします。可愛いね。就大家可以去看一下，有一个女生叫做田中
忘记它的中汉字是什么？田中没有汉字是不是？田中みなみ呢？好，那玛哈那边还有没有什么特别要介绍的？没有的话，我们就用田中みなみ当做一个 happy ending。OK。じゃあ田中みなみ推しで今日は。OK。好，那我们今天就到这边为止。然后呢，我们在下集見。はい。じゃあ今日はここまでですね。今日は貴重なねお時間をいただき聞いてくださりありがとうございます。もしね私たちに話してほしい内容とかがあればぜひコメント欄にお願いします。那我们就期待下次见面了啊！我们大家准备好期待。当コロナ離開的時候，我們就還辦一個台日聯誼會。そうですね。コロナがもういなくなったら日台交流会を開きましょう。交流会か。我剛才講聯誼會，你講扣的。對不起，我講錯了，不是聯誼會，是交流會啊。聯誼會是溝通呢，溝通パーティー。OK。那未来に交流会の方がいいね。そうね。まず交流会ね。不能跑太快。不能跑太快。ゆっくり。そうね。OK。好，那我们下期见了吗？各位，拜拜。拜拜。